間の全てを出し切り精一杯に踊らさせていただきますので、お手拍子、足拍子、お心拍子のほどよろしくお願いします。それでは参ります。出会えたことが運命だとか奇跡だと呼べるなら、この感動は、情熱は、もっと素敵な言葉で呼んであげようか。夏を匂わす灯火と一夜の宴と愛の歌、20代目包容連天命。眩しさのあまりに手をかざした、つかめるようでつかめなかった画面の向こうの景色も声も、今はようやく俺たちのものに、夏の夜のコートナーで晴るべく風に心を合わせたら、見えぬ未来が影を落とすな、人生そうに思える時間を気づけば過ぎた思い出に、歩み歩めど出口のない路頭に迷った日々を横目に、ここまで歩んだ俺たちは何かを残せてこれただろうか。冬の寒さに打ちずしがれた春すべき夏、夏の光がこんなにも美しいと知ってしまったら、これまでの悔しさが募るばかりだ。一つです、一つです、また一つ楽しみが奪われていった。人との距離を保ちなさいと偉い人は言う、そんな日々で、本音で語ることも熱くなることも本気の喧嘩もできなくなってた。どれだけの楽しみが奪われてきたんだろう、どれだけの悲しみが宙を舞ったのだろう、どれだけの感情が湧くなったのだろう。だから俺たちはこの夏にかけたい、あの夏は幸せだったねって胸を張って言えるように、胸を張って思い立ち愛を叫んだ俺だったら、まだまだいけるような、熱く激しく心は揺れる、最下を目指す準備はいいか。隣のあなたも包容れ、見ているあなたも包容れ、今宵も踊るも包容れ、さあさあ皆さん声高らかに3、2、1、レッツゴー。心の奥で倒れ鼓動が一夜の宴と愛を知り、隠れないに血はやぶる神を待ちつ包容れ、世話は報道し天下無双の学生チーム、ついに祭りに恋をして、バラの背中の鏡を見せ、手をかけてる方となり、人は思いませんよって、楽しく楽しく、それが包容連、祭りふざける、それが包容連、みんなが大好きだ、それが包容連、心に刻める大阪に響け、俺たち包容連だ。色は違えど君ぬるを心に憧れは大きい、歌って笑って叫んで泣いて、さあ、人よ、ジャンプ、さあさあ、皆さん、一人一人
撤収。はい、どうもありがとうございました。